はい、皆さんいかがお過ごしでしょうか。フードクリエイターの大島愛子です。今回萩谷圭ちゃんココ一番とコラボしたこちらのカレー味の圭ちゃんを使って今日は冷麺を作っていくよ。今回は作り置きしなくてもいい簡単冷麺のタレの作り方もご紹介します。それでは作っていきましょう。それでは冷麺2人前をまず湯がきます。そして湯がいている間に油を引かないでいきます。ここに切り口があるので上手に切って、次にタレをね作っていきます。今回ご紹介するタレは、まあ、1、2枚の分量です。お湯 100ml のね、シャンタン小さじ1/2、醤油大さじ1、お酢大さじ1、レモン小さじ1杯、砂糖小さじ1杯、ごま油少々、これはお好みで、で塩もですね、だいたい1つまみぐらい、これをよーく混ぜます。ここに氷水で冷やします。氷は 100g、 これで出来上がりですね。作り置きしとかなくてもいいでしょ。はい、では置いておきます。ではここからきゅうりをピーラーで同じ方向に、これが器になります。はい、みょうがは輪切りに切っておきます。はい、すだちも輪切りにしておきます。夏らしいですよね。はい、こちらもラディッシュも、はい、材料が揃いました。そしてエビも加えていこうと思います。はい、器、ここに冷麺を一口大に取りまして、きゅうりを巻いていきます。向こうから巻いてもこちらから巻いてもどちらでも大丈夫です。きゅうりは新鮮なものだとこうくっつきやすいので新鮮なものを使いましょう。はい、これをこの中に詰め込んでいきます。はい、ここまでできました。そしてここにけいちゃんを詰めていきたいと思います。一口大に切ってあるので何にもしなくていい。しかも味もついてるのでね、で何種類もの味があるのでいろいろ冷麺楽しんでみてください。出来上がりました。どう？
綺麗ね、これね。はい、先ほど作ったタレね、私はちょっと辛めが好きなのでコチュジャンを入れてみました。はい、私はここにごまを入れたいと思います。ごまといえばね、サプリメントなんかで使われているセサミンっていうのが有名ですよね。これは体を若返らせる効果があるそうです。それでもごまはね、食べ方によっては吸収率がずっと変わるそうなんですよね。それはごまの皮は硬いのですりつぶしていただくのが吸収率がいいそうです。なおかつ酸化しやすいので食べる直前にすりつぶしていただくといいそうです。このハキヤケイちゃんの鶏肉もね、良質なタンパク質ですので若返ること間違いないと思います。それではいただいてみたいと思います。ケイちゃんとかね、まずケイちゃんから。酢は、疲労回復に効果があると言われているので、これからね、暑くなって夏バテしそうになったらこのケイちゃん冷麺ぜひ試してみてください。幸せ。それではまた。